今回の件、どういうことか説明してもらいましょうか、真島さん。説明もクソもないわ。部屋に入っとったら上松が死んどった。それだけ。真島さんと上松は次期若頭の座を争うライバル関係。そしてその真島さんが上松の死体の第一発見者。何が言いたいんや。言いたいことあるならはっきり言えや。上松殺したのはあんたじゃないかって言ってるんですよ。くだらん推測はやめろ。真島が殺したっていう証拠がどこにあるんだ。証拠はまだありませんよ。ただ出てくるのは時間の問題でしょう。若頭候補だった上松は真島さんにとって最も邪魔な存在。殺す動機としては十分すぎます。真島さんは狂犬と呼ばれてるぐらいですしね。やっても何らおかしくない。もうやめませんか。これ以上子さん同士のかばい合いは見ていられない。てめえ柏木さん、もうええわ。真島、わしはごちゃごちゃ脳が汚れんのは苦手でのこいつらのくだらんお茶会に付き合うんはもうごめんや。上松やったやつの首取ってくりゃ文句ないやろ。ええ、もちろんそれができればね。
全部お見通しってわけか。伝説の情報屋ってのは本物のことやったんやな。あんたみたいな目立つ男を追えないようじゃこいつで飯なんか食っちゃいけねえさ。で一応聞くが、何を調べたい？もちろんこの事件の真相や。俺をはめた黒幕がおるならそいつ見つけ出して叩き潰さな気が済まんからの。山が山だからな、情報量は高くつくぜ。安心せえ、珍しく金なら山ほどあるで。なんぼや？いや、今回は金では受けねえ。情報と引き換えに俺の頼みを一つ聞いてもらう。それでどうだ？うん、なよ、その頼みっちゅうんは。俺がここに移る前に仕切ってた西の河原って場所があるんだが、そこをあんたに任せたい。西の河原？西公園の便所からつながっている、まあ裏社会みたいなもんだ。俺の昔の仕事場があった場所でな、鳥羽から地下闘技場まで人間の欲望を満たすもんが何でも揃ってる。面白そうなとこやないか。だが訳あって今はほったらかしになっちまってる。誰が信頼できる人間に任せてえと思ってたんだ。俺は備えに信頼できる人間ちゃうで。信頼できるかどうかはあんたが決めることじゃない、俺が決めることだ。どうだ、受けてもらえるか？俺は黒幕殴れるんなら何でも構へん。河原の管理の一つや二つお安い御用や。交渉成立だな。なんや、これは。俺の仕事道具だ。
こいつを使えばカムロ町中の情報が俺の元に舞い込んでくるってわけさ。さて、植松殺しの件だったな。このモニターを見てみろ。映ってるのは俺やないか。ああ、あんたが植松組に乗り込んだ時の映像だ。こいつを巻き戻していくぞ。これは川村。なんだあいつが。さあな、そいつは本人に聞いてみねえとわからねえ。頭の中までは映像には映らねえからな。どこ行く気だ。決まっとるやろ、組に戻るんじゃ。河村のやつに話を聞かんとあかんからの。残念ながらもうそいつはカムル町にはいねえ。じゃあどこにおるんや。蒼天堀だ。蒼天堀。帰ってきてしもうたか。つまらんやつれ。いらっしゃいませ。おう、いや、はあ、え？なあ、いや、うそ、ああ、
Heh
かや。昔と似た感じなんやな。いらっしゃいませ。どうぞこちらへ。何分コースにいたしましょう？いや、ちょっと聞きたいことがあってな。この男がここの常連やって聞いたんやが。ああ、川村くんですか？私、よく担当させていただいてましたよ。ほんまか？ええ、と言っても前に来たのはかれこれ1年前くらいになりますけどね。1年前、川村がうちの組に入ったのと同時期やな。ちいと事情があってそいつを探しとるんや。何でもええ、覚えとることはないか？あ、そういえば川村くん最後に店に来た日に気になることを言ってたんですよね。気になること？はい、川村くん上の雀荘でいつも麻雀をしてたんですけど、最後に店に来た日、借金が全部チャラになったって喜んでたんですよ。チャラになった？ええ、全額肩代わりしてくれる人に出会ったとかなんとか。その人と東京の神室町に行くからしばらくこの店には来れないって。借金を肩代わりしてくれる人間と神室町に？世の中にはそんないい人もいるんですね。羨ましい。他には何か覚えてないか？結構前のことなんで、すみません。いや、助かった姉ちゃん。ありがとな。あ、それでお客さん、何分コースですか？あ、いや、マッサージはええわ。せっかくなんで、うちのマッサージ受けてくださいよ。こんだけいろいろ話させといて、何もなしですか？
こっちは個人情報保護とか厳しい中でいろいろ話したっていうのに。ああ、わかったわかった。なら手っ取り早く一番短いコースで頼むわ。はーい、30分コースですね。今ならうちで一番マッサージがうまい立山が担当できますよ。ようわからんから任せるわ。はーい、ではご案内しますね。服を着替えてお待ちください。立山さん、一番のお客さんお願いします。失礼します。本日担当する立山誠です。よろしくお願いします。